育つまでちょっと時間がかかりますね。はい、まあとりあえずこいつでも食いながらまだ暑いな。これで本日のおつまみさんはこれおでんですね。これはファミマのおでんで、これどこか、ここか。ゴミ袋持ってきておらんかったね。わ、ちょっとなんかこぼしそう。どっちゃっていくわ。ちょうど入るね。意外と入るもん。ビーパルのフロック。マジで？で今月号はね、鉄板。これ付録？オピネルと共同で作ったっちゅうやつ。もう本やら読み合わせんもんな。どこやった？キャンプ道具の中なん今度。見してよ、清美に。暇つぶし。おでんのちくわ。
で何やったっけ、あ、麻婆豆腐、麻婆豆腐ですね。どうしよ消防署がもうなんか言う、駅がわーわー言う、やかましい。う、もんですな。音楽だけ。やかましいですな。さあ、うなぎちゃんですな。はい。それではね、今から鹿児島産うなぎのかば焼きね、2切れなんですけど500円。こいつを焼いていきたい。よいしょ。これちょっとした方がいいね。おお、いい感じじゃねそれってそれはえの。まんざらとか。はい、出来上がりました。昨日やったかな、現場でねムカゴを取りましたんで、ムカゴご飯ね、あとさっきのうなぎのかば焼きをちょっと食べたいと思います。さて、うまいかな。うっすうまっ。うまい。はい、だいぶ飲みましたね。1、2、3、4、5、6、7、8本。8本、かけるの5で5、4リッターですね。まだ8本目は入ってますので、4リッターの、こいつは濃いめのハイボールなんで、9%、8本4リッターやな。祝36、
360ミリリットルのウイスキーを飲んだんかな。まあウイスキーがねボトル1本まあ700と考えて、まあウイスキーが 40% として、280ミリリットルがウイスキーの中に、もうこんな計算でええんかな。なんかようわからんけどね。ちゅったらもうボトル1本超えとるっちゅうこと。まあよう知らんけどね。まあ今日は途中ムカゴご飯とかね、うなぎとか若干食いました。でも3時ぐらいから飲んだのかな。で今からは焚き火とデザートのね、焼きりんご、これを作りたいと思います。焼きりんご